横丁です。ディーパー。横丁です。2人で合計100文字しか食えない3日間生活。まあ普段3日間生活っていうと、なんか1種類とかに縛るっていうことをするんですけど、はい、今回はですね、1種類はもう問いません。うん、ただ、食材、まあ料理で売ってるもの、はい、全部文字数をカウントしていって、合計100までしか使えません。2人で合計で100なんで、うん、まあうまいこと50、50で割るのか。協力型生活、まあ、協力ですけど、仲間割れする気満々でやらせていただきます。で、今回、文字数ね、縛るんで、コンビニにパスタ売ってるじゃないですか。うん、パスタではやりません。パスタでも3文字なんですよ。なんとかかんとかのペペロンチーノまで全文字完成。そっか。だから、もうできてるもの買おうと思ったら、かなり渋いことになります。いや難しいな、確かに。じゃあ、はい、お料理しようってなるじゃないですか。うん。調味料も文字数カウントします。なるほど。でも言ったら好きなもん食えるってことでしょ。まあ、おっしゃる通り。うまく。おっしゃる通り。じゃあもう早速、もう僕らお腹ペコペコです。はい。買い出し行ってきますか。行きましょう。早速。買い物に行ってきました。かなりいい買い物しましたよ、順々に私。まず、今すぐいただくもの。ケバブサンド。ケバブサンド6文字6文字トロタク太巻き、まあ、8文字ですね。え、いいの結構飛ばしてる、結構飛ばしてる、はい、あと1個ラスト見てください。焼き飯、うわそれだ、 720g。 これはもう将軍にもシェアできる。確かに、なるほど。まあね、シェアはね、大きなお世話なんですけど、じゃあ僕からいきますね。カジュアル。こちらです。もうクマ君とちょっと、俺もね、こっちしようと思っちゃってた。ネギトロ巻きです。ネギトロ巻き、6文字。そしてね、いいのを見つけました。はい。江戸そば。おー、はいはいはい。4文字。ね、ちょっと、あ、もう、4文字で、もっといけんだろうって思って、まあ、コカ・コーラをやったな。てか、待って、コカ・コーラ買うなの、なんでそんなちっちゃいやつでしょ。マジでかいやつ一緒。シェアじゃん。そこそシェアか。レジで横にあったから。つい。心じゃない。とりあえずもうだから1日目はもうこれ以上買うことはないよね。いや俺もう一回行きます。ええ？もう一回買いに行きます。いや、よくトロタク巻きで飛ばしてるとか言ったね。ちょっと待って、マジでやばい。どういうふうになんだ買い物してるの。これマジでやばいって。次いいの買ってくるから。次って待って、今日まだ買うつもりなの。それではじゃあこれで済ませる。あ、これで済ませようよ。これ食べていいよ。食べてこれ。いや、それはちょっと大正解。あ、これ楽しいな、この生活。はい、ケバブサンドいただきます。すごいな、お前それでお腹いっぱいじゃん。お前いい買い物したのでしょ。すごい量、すごい量だよ。いただきます。うまっ。そりゃうまいわ。でも俺はネギトロですね。ではいっちゃいや。うまっ。うん、うまっ。あ、おいしい。うまいよね。ああ。今日1日分2食分買っちゃおうって言ってさ、スーパー行ったら、なんでバッチリ1食分食うの。だいぶ次、いいの買ってくる。はい。大谷さん、今日は作られているものだけを買ってきちゃったって感じですね。まあ、そうですね。そうっすね。あー、やはり視聴者さんとしてはお二人が料理をする姿が見たいんじゃないかと。なんだよ。作られたものだけ食べてるようじゃダメですよ、あなたたち。ダメダメ。よくない。ということでですね、明日はですね、はい、必ず料理をしていただきます。あー、なるほど。で、料理をする際なんですけども、使った食材はもちろんのこと、調味料も文字数に含めていただきます。無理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 。だから言ったじゃないですか。使いすぎだねって。コカ・コーラなんてもうゴンゴローダーすぎて、びっくりしちゃいました。で、もう一点、ルールがございます。はい。と言いますか、2人にとってご褒美ですね。余った文字数分に応じて、ご褒美を用意します。余らん。3文字、5文字、7文字、10文字。その段階に応じて、プレゼントがございますので。10文字余らしたら、なるほど。いいですよ。めっちゃ面白いじゃん。10文字余らすの超むずいよ、今から。いや、でも待って。そう。コカ・コーラとか余計な真似しなきゃいけない。え、明日料理ですよね。明日料理しなきゃいけないから、はい、くまんちの八百屋行こう。それいいよね、ミラさんね。くまんちの八百屋初公開、ね、そう見たいと思う。はい、初公開するの。あとはくまくんちょっとコーラなくてかわいそうなんで、こちらよかったら飲みます。あ、大丈夫。下つけてやがる。じゃあこれいただくわ。できたらコーラちょっと分けてあげるよ。コーラずっといいよって言ってんのよ。鼻水出て。まあ夜はだってさ、それはもうバッティーでしょ。じゃあ分かった。次の日の作戦を夜行きます。それ以外は口利かない。それでいいじゃん。ね、お疲れ様でした。お疲れ様でした。いいじゃん、
焼き飯、これね、冷食のチャーハンってね、これレンジでね、何分チンしてくださいって書いてあるんですけど、間違いなくフライパンで炒めた方が美味しいんで。間違いない。あー、いい笑顔。喧嘩しちゃいけないから、そう、ゆっくりね。そう、喧嘩してないから。しない、喧嘩してない。じゃあ炒めまーす。じゃあ一回焼きハックルハックルベリベリってやってもらっていい？やったことないんだよ、 NSG 時代の。やってねえんだよ。やってみて一回。ハックルハックルベリベリー。あー、おった、熱いよ、おった。喧嘩しちゃいけないんだから今回は。どっちが悪いんだよ。ちょうど1日分なんだよね、3日で割ったら。結構あるな。やべえ、これ兄貴にお裾分けするはめになるし。でもさ、これ繰り越せないから。そうそう、確かに本当に残しちゃいけないから。そう、食い止め。ちょっとその時のさ、ツッコミやってみて。 A ちゃんがちょっと今ボケるから。覚えてないもん、本当に覚えてないの。いや、ワードはあるでしょ、なんか。じゃあ、これ何も覚えてないんだけど、うん、パンダかよ。A ちゃんが、じゃあパンダかよに誘導させるようとか。ちょっと難しいけど。ショートコント、動物園。おい、クマ、見ろよ、あれ。いろんな動物いんな。お、お前に似てる猿みたいなのいるじゃん。ほら、耳がさ、黒でさ、この右目も黒でさ、うん、なんか周りがこう白っぽいやつ。それパンダだよ。で、違う。パンダってカヨって言わせる。パンダカヨ。カヨで？おい、これ聞いてなかった俺。いただきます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 。お、うん、うまい。1日目でも33文字。だけど、完璧ですよ。でもこれで仲悪くなっちゃダメだから。俺らもともと仲悪いけど、うん、溝が回ってないとマジで一言も言ってないけど。1個食べる？ジュニジュニにも1個あげる？そういう仲良しさも。そうそうそう。やった、俺トロタク大好き。トロタクうまいっすよね。ああ、醤油つけ食べようぜ。そうだ、醤油つけ食べよう。そう、さすがだな。醤油つけたら4文字足さなきゃいけないの、彼らは。だけど、俺らは自由に使えるの。いい醤油を。はい、いただきます。いい、やばいやばい、怖い怖い。うまー、うぜー。なんで全部クマに。うまい、俺らを超煽りに来てる。うまいってね。いや、ちょ、煽るのがうまい。シェアハピのつもりでやったことなのに、そうした気分になるの。すごいうまい。なんで気持ちよくなってるの。すごいうまいって言って。普通に食べるよりね、なんか醤油のありがたみを感じた。はい、ということで、昨日の作戦をくまくんの本当にか八百屋さんにします。これね、あんま周り映せないんですけど、で、駄菓子屋ということで八百屋です。実家で八百屋だよって言わせるのやめてね。フリですか。違います。僕も楽しみなんでね、久々にお母さんと会うんで、お母さんお父さんに息子帰ってまいりました。わかる、マミちゃんのおばあちゃん。おわかる、マミちゃんと同級生。同級生、そうそう。帰ってきてよかった。じゃあ今日本当に野菜買いに来たんです。野菜買いに来ました。もうですが実家来てます。実家、いや今実家来てます。先のない親だからダメなんだよ。ゆるくやってるから。知り合いがお店やるから野菜おろしてって言ったら、うん、やる気ないからいい。白菜鍋作れって。それじゃない。100文字しか使っていけないの、うん、3日間でね。料理しろって言われてるの。聞いてない、聞いてない。鍋にしよう。トマト鍋。いや、めっちゃいいと思う。お芋もある。なんで焼き芋入れてるの。そうだよ。あら、いやだ、知らない。知らないの。何やな。100文字だったらまだいっぱい全然。じゃあ3日分で分けなきゃ。ああ、そこで100使い切ろうとしてないから。100使えよ。ここで確かに。いや、もうこれで。お母さんお願いします。はいはいはい。白菜いくらなの。白菜ちょっとまた来ますね。はい、また前もって言って。わかりました。前もって言います。帰ります。はい、ということで、キャンコンハウス帰ってきました。お鍋を作ります。鍋作るは料理カウントでいいですよね。合計僕ん家で買ってきた食材で文字数が28文字いってました。意外に将軍結構いってたわ。興味ねえの、何なんだ。鍋なんで、まあ必要最低限の調味料でやっていこうと思います。なんで、
ふんふんしてるんでしょ。中学の時のクマ。ナス、どんぐらい入れる？クマちゃん。俺には関係ないやったい。俺そんなやなくなったかな。スーパーで俺よくさ買い物するんだけど、うん、こんな立派じゃない、もうちょっと細い。ナスもね、すごい立派。そんな感じでこうやって切ってって、鍋にしていきたいと思います。あ、いいね、使うのも鍋パで。いや、やばいじゃん。で、結構いろいろ作業しててね、夜になっちゃったんですよ。いや、そうなんですよ。ポン出しを入れました。4文字でね。はい、それとポン酢でいただくということで。はいはい、はい、お鍋ができました。全然いいよ、全然いい。こういう生活求めてるでしょ。味付けにはポン出しと、ポン酢、まあ、味ポンか。まあ、飲み飲み。あ、味ポン、まあ、まあいいんじゃない。だから僕、今合計69文字になりました。わあ。明日使えるのは31文字でも、31文字分全部使っちゃったら、はい、ご褒美ないですよ。そうじゃん。そうだよ、俺そこ狙ってんだよ。無理だよ。だって10文字残そうと思ったら、あと21文字だよ。最後の、あれだから、日、対決だからね。追加ゲームで対決しよう。そう、え、これ熊田くんの、あれ、いただきます。いただきます。ちょっとね、野菜がね、本当にご立派なのよ。そうなんちの野菜。へえ、いただきます。でかいの。え、もうこれ野菜オール熊地。うまい。ちょっと残しとけよ、おめえら。つかさ、トマトがさ、いい酸味出してる。これ本出ししか入れてないから、めちゃくちゃうまいぞ。ちょっと待てよ。うまいね。ちょっと食べる。それ食べる。ちょっと待ってジュンジュンたちも食べた方がいいわ、これ。じゃあ、これいっちゃって。まあ、いいよ。いや、でも、ね、美味しい。クマンチの方さすが育ててるだけめっちゃある。やほやなんだよ。いただく、ありがとう。うまっ。うわ、ひどくうまっ。いや、普通にうめえ。これもう最高やん。いやね、まあ、絶対よ。これ出したら絶対うまいじゃん。うわうまいな、それは。よいしょ、よいしょ。キムチ鍋食いたかったんだよ。超良かった。つかマスク越ししか見たことなかったから、トマトが。うん、すげえ俳優さんみたいな顔してた。かき道山みたいな感じ。力道山みたいな感じ。力道山プライスだよ。アイジもね、またね、次ね、一人がするところ山の中だから、ちょっとあれ、配達してもらって。コテージだね。あ、でもね、配達はあれなんだ、遠いとめんどくせえ。あ、じゃあ行くわ。 やる気はないから。あ、そっか。おお。どうも、徹夜組です。徹夜のお供には昔からこたつのみかんって決まってんすよ。僕はまたさっきのお鍋をちょっと食べたいなと思います。お鍋と鍋食うわ。うん、寒いんだよ、この家。あ、やっぱうまい。見た、でかっ。とりあえず明日どうする、マジで。ご褒美を狙うんだったら残り20文字。じゃあもう頑張って10文字残すってことだ。うん、残り10文字にするんだったら残りが1文字になるから。うん、いかんな。いや、明日とりあえず追加ゲームタイムだ。ドキドキワクワクスイカゲーム対決。1日目、昨日はね、ちゃんとお鍋をね、一食ってられたんで、おうっせぇ。合計69文字まで使ってるんですよ。はい、残した文字数によってご褒美がもらえるわけですよ。うん、ただ、ぜひとも10文字残したい。最後の最後はバチバチとちょっとだけ今話題のスイカゲームで。そう、僕のね、そのままね、ちょうどちょうどやってるんですよ。うん、まあ、お互いどんぐらいできるのかはあんまり分かってないですよ。分かってないね。最初はグッジョンゲッポイ。はい、こうでしょ。はい、先に。俺から。はい、今超流行ってるね。あの、めっちゃ時間かけるから覚悟してね。いや、いいいいいい。てかさ、もうあえて全部使ってみるけど、手で。逆に。うん、え、でも対決の意味。あ、いいじゃないですか。あ、桃を。こうなるだろう。そしたらもう一回、ここで、そうだな、ここで。ちょっと結構いい点数取れんじゃない。いいよ。押せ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 。おい、ナイスメロン。やばいやばい、テンション上がってくんな、やっぱりメロン見ると。あ、やばい、テンション上がるね。調子いいじゃんかよ、調子いいじゃんかよ。めっちゃ調子いいじゃん。あ、危ない。おっしゃおっしゃおっしゃ。オッケー、じゃあスイカ。うらぁ、え、すごいじゃん。オッケーオッケー、スイカいった、スイカいった。オッケーオッケー、そのままスイカいったから。いや、でも、もうこれダブルスイカ狙うとかじゃなくて、スコア伸ばすか。え、桃いけんじゃない。え、これ桃いくぞ。ちょっとなんかうまいことする。え、これどうする。え、何が。いや、スイカ1個作るだけでも何時間かかる人いるから。2710ポイント。僕じゃあ2710でした。いやー、いや、クマやるな。ダブルスイカ行きたかったな。ダブルスイカ多分いけるよ、クマ。はい、あ、やばい、あ、やばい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 
調子乗った。あ、やばい、調子乗ってる。あ、調子乗ってるね。あ、生きてるね。生きてるね。生きてる。なしなんですか、これ。いや、なしっすね。まあ、でもこっからだったらまだいくらでも何とでもなるんじゃん。クマ、負けました。いや、早くね。いや、早いって。あ、いいでしょ。だいぶ楽しかった。もうちげえわってなったらマジ僕が帰ってなる。もうちげえわ。あー、まずいね。もうちげえわなんすよね。あー、まずくね。いや、お腹空いたな、それより。今、新聞6文字しか使えない。いや、ちょっと待って、まだわかんない。まだわかんないよ。いやー、これ結構まずいんじゃない。これ桃ができたっしょ。そうだね、あまり桜の子が嫌がるから。腹立つなぁ。うわ、やだ、マジで負けんの。え、今日6文字。いや、まだ終わんない。あー、もうこれ無理だ。桃いっぱい。はい、こうちゃんが16文字使います。もう、マジか。なんでもう一回やってる。はい、ということで、はい、くまちゃんが15文字、将軍が6文字ということですね。ずいぶん余裕そうな顔してるのが腹立たしいんですけど。僕はですね、はい、こちら寄せ鍋でございます。あ、ちなみに私はビッグマックでございます。ほら、残り9文字使います。ほら、あと2文字。え、2文字のがあんの。今日それだけで終わらない。いや、これだけで終わろうとしません。もう2文字がある。だから2にかける。2にかける。いただきます。ねえ、ちょっと待って。あと2以上行こうとしてんだろ。1回行こうとしてないよ。俺はこのスープを残す。3以上。え、スープを残す。そう、これね、スープすすらないで、この具材だけ食べて。うわ、いいな。ビッグマックです。いただきます。え、マジで腹減ってるから。これ最高だな。昨日の鍋がさ、忘れがなくて。まだ鍋にしちゃった。好きだよね。コーラ買ってないの。よくもコーラの話できた。あ、ごめん。でもさ、思ったんだけど、10文字残して、10がいい賞だとは俺はあんま思ってないのに。じゃない。そういうことするよね。ゲームマスター多分10見たから、あんま気にしてないんだよね。頑張って10文字残すの方向でいく。残る。まあ、そうするか。適当に意味なくなるしな。いや、でも俺、将軍のその残り10文字が僕なもんじゃない説ちょっとあるよ。ということで、このスープ残しておきます、僕夜まで。12間違って捨ててくんないかな、それ。ありえる。最後の晩餐、お疲れ様でした。本当に夜ご飯は、ソース焼きそば大。あー、いいですね、くまちゃんっぽいですね。これで9文字なんで、僕がいただいた15文字を使い切る形となりました。かっこいいですよね。はい、その最終日に焼きそば持ってくるとかっこいい。焼きそば大を持ってくるとかっこいい。焼きそば大。1日2日目もかっけえけど、いや、一番決まってんな。ちょっとあなた、それ何これ。え、いや、それ器は分かる。これだ、あの朝昼間の昼間寄せ鍋の寄せ鍋のお汁、うん、にですね、うん、で、あとだって2文字だよな。はい、それ何これはね、麺なんですよ。うん、でね、あの麺いろいろ探したんですよ。麺だろうが、うん、いろいろ探したんです、乾麺とかね、うん、でもやっぱね、すごい長いんですよね。長いよね。困っちゃって。麺は麺っていう名前で売ってないのね。そう、こちらですね。え、やった、もしかして。ちょ、待って、はっ。いや、かっこいいなと思ったの。かっこいいって何ですか。そんな最太鼓持ちでなびかめ、なびきませんよ、私。こちらですね、報道でございます。10文字残そうって話どうした。いや、まあでも、ほうとうで売ってたってこと。ほうとうで売ってた。まあ、じゃあ4文字か。4文字。いや、まあしょうがないから、6文字で2色いこうなんてのは無理だ。2文字オーバー。8文字残し。8文字残し。いいですか。しょうがない。いや、いいね。いくら払った。マジでいくら払った。素晴らしい。払ってる。8文字残しで。じゃあ8文字残し。ご褒美がどうなるかって話ですね。いただきます。俺も麺食いたい。ほうとうってこんなうまかったって。ほうとうはほうとううまいな。払ってんな。
うまい。いやてかそうだ、8文字残した時のご褒美を。あ、聞きます。あちゃ、8文字しか残せなかったの、お兄ちゃんたち。いや結構頑張ったんですけど。あらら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 、まあ、くまくんはめっちゃ頑張りました。10文字だったらちょっとね、頑張ったらいいものあげようと思ってた。いやこれだからさ、事前に言っといてくれればさ、俺ソース焼きそば大なのよ、うん、大の部分で放蕩いけたのよ、事前に言ってくれさえすれば。10文字だったら本当にね。マジか、これね、かなりビューダップした。でも大事な連携がね、できてないっていうね。ほら連携できないと、はい、ほらスイカも出来上がんねえから。ということで、まあ何言われてるんだろう。はじもち、はい。びっくりした、どういうことだよ。え、なにこれ、は、え、え、え、靴下、え、ニューロの靴下。はい、なんで3足なの。あ、それは1足の僕にもらう。はい。お前何も頑張ってねえ。え、嬉しい。いやいやいや、今日どうなんだって。8ってだって2等賞ってことでしょ。しかもちゃんとニューロで買って。いやいやいや、いいよいいよ、別にいいよ、ニューロの靴下もらえるからありがたい。2等賞は、え、多分1位があれじゃなかった、すごかったね。えぇ、ー、でもさ、今回さ、このご褒美してってのさ、すげえ頑張れた。いやいやいや、誰が言ってんの。エイト何色がいいの。あ、エイト、なんでそのさ優先なんだよ。